妖精さん、ありがとうございます。何のこと？それはゴブリンに襲われたところを助けてくれたり、お姉ちゃんを探すのを手伝ってくれた。ゴブリン？あなたに力を授けた時は意識が朦朧としていたからよく覚えてない。私は神様からの命令で聖騎士に選ばれた者へブローチを届けて使命を全うするようサポートする役目を果たしているだけ。そうなんだ。私、妖精さんに聞きたいことが。何かしら？この姿は一体、それに使命って。まるでおとぎ話に出てくる伝説の騎士様みたい。その通りよ。教会でも言ったけど、あなたは魔物を倒して世界を救うため神様に選ばれて力を授けられた伝説の騎士なのよ。本当に？冗談だよね。私、冗談は嫌いよ。ごめんなさい。でもどうして私が？私、ただの田舎の村の女の子だよ。あんな大きな手触ったこともなかったのに。さあ、私だって知らないわよ。まあ神様が言っていた通りの見た目だし、実際に力を受け取って騎士になれたんだから間違いないはずよ。そうなんだ。ええ、私にそんな魔物と戦って人を救うなんて、そんな役目。確かにあなたはただの人間の娘に見えるけど、神様が選んだのだからうまくいくはずよ。神様が選んだ？どうして私を？キマムシだったのかな。前にここを通った時はこんなものなかったはず。これはドレインクリスタル。魔力を集積して転送するための魔道具なわ。やはり近くにあると思っていたけれど、このクリスタル、大地の魔力を吸い出してどこかに転送している。それに加えて集めた魔力の一部を邪悪な波動に変換して魔物をおびき寄せたり活性化させたりする機能もあるようね。じゃあ近頃魔物が活発になったのは、それにこの辺りの草木が枯れているのも。
このクリスタルが原因でしょうね。放っておけばこの辺り全てが枯れ山になって魔物であふれ返ってしまうわ。そんな、ひどい。誰がこんなものを。おそらくアークリッチの仕業だわ。集めた魔力の転送先もきっとそいつのところね。アークリッチ？さっきのゴブリンも言っていたけど、それって後で話してあげる。とりあえずドレインクリスタルを壊してしまうといいわ。そうすればいずれ魔物もいなくなって草木も元に戻るはずよ。うん、分かったよ。ドレインクリスタルは他にもあるかもしれない。見つけ次第壊していきなさい。Thank you.